Oh.
お久しぶりです。おお、キリュウか。はい、先日出所してまいりました。で、世良の葬式であの大暴れか。<笑>どうした、墨でも入れ直しに来たのか。いえ、この文様は月下美人だな。一年に一晩しか咲かねえって花だ。実は この入れ墨、俺が彫ったって言いてえのか。ふん、確かにこれは俺の文様だが、最近は真似するやつも多い。俺は彫った入れ墨は全部覚えてるんだ。こいつは俺じゃねえよ。そうですか。もしもし。おお、お前か。ああ、 いるぜ。錦山からだ。え、キリュウだ。久しぶりだ、兄弟。どうして俺がここにいると。情報ってのは権力の大きいところに集まるもんだ。今の俺は欲しいと思った情報は大概手に入る。水木の死体はもう見たか。 なんだと。お前と差しで話がしたい。明日夜の10時、
Serena de Ao. Kiryu. Senaka no Ryu ni iro ire naoshi te yaru. Yowachi Ryu ja ima no Nishikiyama ni ya kate ne ze. Mo 10 nan nen mo mae ka. Omae wa Ryu o, soshite Nishikiyama wa koi o senaka ni ireta. Irezumi tte no wa seotte ru soitsu jishin ga hikaraseru mon de na. Ima Nishikiyama no senaka wa sugee iro ni kagayaiteru hazu da. Kore de yatto aitsu wa omae to taitou ni harihaeru. Ore to? Kou ga oyogu koi wa sanmyaku o hete yagate ryumon ni haeru. Ryūmon o nobori kitta koi wa ryū ni umare kawaru nda. Yatsu ha ryūmon o nobori kiro to shite iru. Saigo ni ryū ni naru tame ni wa omae toyu aite ga hitsuyou na no kamo shirenei na. させますんで。お客さん、どうです？遊んでいきませんか？おお。勘弁してください。決着まで蒸してやるよ。何なんだ。 いらっしゃいませ。 Thank you.
ほう。ありがとうございます。邪魔だ。錦山がここに？ああ、はるかは東城会に狙われてる。連れ出さねえとまずいぞ。西の河原が一番安全だろう。あそこか。まあ確かにそうだろうが。行かないよ私。どうしたの、はるかちゃん。おじさん、さっきお母さんのこと調べに行ってたんでしょ。なのになんで連れて行ってくれないの。私、お母さんに会いたいの。ここに遊びに来たんじゃないの。おい、はるか。このペンダントでしょ。このペンダントがみんな欲しいんでしょ。私なんてどうだっていいんでしょ。おじさんだってきっと100億円欲しいから、私と。すまん。お母さんのこと教えてよ。何か知ってるんでしょ。ねえ、教えてよ。なんとか言いなさいよ。はるか、キリュウはな、お前のお母さんが。うるせえ、言うな。はるか、今は俺を信じてくれ。それしか言えない。私だって信じたい。でも私にはお母さんしかいないの。おじさんが勝手にするって言うなら、私もそうする。さよなら。はるかちゃん。はるか。キリュウちゃん、急いでハルカちゃんを追いかけないと。おっと、聞き込みでハルカの足取りを追うんだ。登場会より先に押さえねえとヤバいぞ。
キリュウさん、やっぱりご無事だったんですね。よかった。あれ、でもさっき例のお嬢ちゃん見かけたんですけどね。何、本当か？あ、はい、すぐそこのゲームセンターに入っていきましたよ。でもなんか様子が変だったな。どんな感じだった？ええ、なんか妙に寂しそうっていうか、うつむいたまま歩いてたんで声かけられなかったんですよ。そうか、あいつはまだ店にいるのか？いや、ちょっとそこまでは。でも店の客に聞けばわかると思いますよ。わかった、ありがとう。怪しい男が幼い女の子連れてた。危ないよね。へえ、どこで？七福通りの駐車場のところ。超ヤバそうな感じ。どこで見た？七福通り沿いの駐車場だよ。
少し照れるな。失敗だな。失敗だな。失敗だな。撮影はすべて終了だよ。プリントしたい写真を選んでね。忘れ物に注意してね。お前少女を見なかったか。酒持ってこい。おい、小さな女の子を見なかったか。うるせえ。酒だ。酒持ってこい。おい、女の子を見なかったか。どうなんだ。すいません。さっきまでここにいたんですが、スーツの男がさらって行きました。どこに行った。どこかの公園とか携帯で話してました。
いらっしゃいませ。ほほう、ありがとうございました。聞き込みで。Thank you.
った魚。俺にガンつけた。やんのか。ハルカはどこだ。キリュウさんに、伊達刑事ですね。こちらもお迎えする準備が整ったところです。ご案内いたします。ここはスターダストじゃないか。どういうことだ。お入りになればわかりますよ。お待ちしてました、キリュウさん。ハルカは無事なんだろうな。ハルカ！クソ！カズキたちはどうした。別室です。縛るくらいはしていますが無事ですよ。何者だお前ら。それはやめておきましょう。お互いのためです。それよりお嬢さんが持っていたはずのペンダントは。お渡し願います。渡せばハルカを返すんだな。もちろんです。ストップ。そこで止まってください。ペンダントをこちらに投げてください。ハルカ、すまない。伊達さん、無事か。いや、ハルカが。クソ、浅井が腕を撃たれた。
前らどこの組織のもんだ。極道じゃねえな。なんでペンダントのことを知ってる。おい答えろ。俺たちは人ハルカ、大丈夫か。出血の割には傷は浅い。大丈夫だ、心配ないだろう。おじさん、助けに来てくれたんだね。ああ、ごめんね、私が勝手なことばかりするから。ハルカ、俺もお前に謝らなきゃいけないことがあるんだ。ちゃんと聞いてくれるか。うん。水木、お前のお母さんな、もう死んでいたんだ。すまない、俺は助けることができなかった。ごめん、ごめんな、ハルカ。撃たれた男の胸にこのバッジがついていた。俺はこの線から少し探ってみることにする。ああ、頼む。すまない、こんな騒動に巻き込んじまって。何言ってんすか、そんなことを言わないでください。そうですよ、俺らの方こそ銃向けられたっきり何もできませんでした。すみません。おう、このお嬢ちゃんが噂の子か。ああ。嫌われちまったかな。なあ、この子をしばらくかくまってほしいんだが。分かったよ。でもあんたに頼まれ事するのも妙な気分だな。ああ、俺もだ。ここを好きに使うといい。まあ外見はちょいとあれだが。花屋、恩に着る。ありがとう。まあいいって、ここならヤクザも警察も攻めては来ねえ。安心していいぜ。キリュウ、俺は一度署に戻る。明日は錦山と会うんだ。今日はもう休め。はあ、そうさせてもらうよ。伊達さん。須藤。ここは世良の殺害現場です。四課の伊達さんが何か。そうだな、邪魔したな。10年前のあなたは私にとって目標だった。的確な捜査、周到な計画、そして事件への執着心、どれをとっても刑事として一流だった。それが今あなたの行動が理解できません。何が言いたい。私はあなたとあなたの協力者を監視しています。これは忠告ですよ先輩。須藤、お前に真実は捕まえられしない。キリュウ、まだ錦山と会うまでは時間がある。遥もいろいろあって辛かっただろうから、
少しは気晴らしに行ってこい。だが、遥は傷が。傷は浅い。それに、あの子にとっちゃ玉の遊びの方がいい薬になるさ。俺はここで待ってるから、行ってやってくれ。わかった。よろしく頼むよ。傷は大丈夫なのか。うん。もう全然平気だよ。伊達さんも、玉がかすっただけだから大丈夫って言ってた。おいおい、それが刑事の言うセリフか？本当なら医者に見せるところだ。きっとこんな経験したことのある子、他にいないよね。ドラマのヒロインになったみたい。ずいぶん肝っ玉が座ってんな。まあ、あまり無茶するんじゃねえぞ。了解。おじさん、私もう大丈夫だから、どこか行きたい。本当に大丈夫か？うん、元気だよ。腕も大丈夫だから、ね。わかった。無理するなよ。うん。はるかは、携帯電話持ってるのか？持ってるわけないじゃない。ひまわりにいたんだから。なんだ、伊達さんが最近はガキでも持ってるなんて言ってたが、さすがにみんながみんなってわけじゃねえんだな。クラスの子はみんな持ってるよ。放課後はいつもメールで待ち合わせしてたりするし。え？文通でもしてるのか？やだおじさん、メールも知らないの？さすがに遅れすぎ。何？メールって手紙のことじゃねえのか？カムロ町って見たこともないお店。キリュウさん、お暇なんですか？まあな。じゃあ面白い場所がありますね。中道通りと太平通りのぶつかる場所に宝くじ売り場があるんですわ。宝くじじゃ気晴らしにならねえな。いやいや、話はこれからです。そこの売り場の女に話しかけてみてください。もっと楽しい場所に案内してくれますね。おじさん、私本当に大丈夫？うん、元気だよ。わかった。うん。お前バカだよ。これからどうする？だ、いらっしゃいませ。Yeah.
ありがとうございました。何か聞きたそうな顔してるわね。ああ、あいつから聞いたのね。ちょっと待ってなね。入場するには10万円分の掛け札を先に買ってもらうけど、いいかしら。はい、じゃあ10万円分の掛け札1000点ね。いってらっしゃい。手の込んだものを作るやつがいたもんだ。痛いよ。おじさん。本当に痛い。分かった。いらっしゃいませ。勝負。国の藩。お客さん、子連れかい？社会勉強さ。迷惑か？別に。ただここには子供料金なんてありませんぜ。入ります。さあ、張った張った。じゃあ威勢のいい子だ。じゃあ入ります。さあ、張った張った。なんだろう、これは。じゃあチョウハン、コマ、そろいました。ピンゾロのチョウ。なるね。入ります。さあ、はっはっは。これはチョウ。長藩駒揃いました。愚一の長。よるんだ。入ります。さあ、発射発射。これは長。長藩駒揃いました。ピンゾロの長。やるの。入ります。さあ、ハンダハンダ。これは超。
小藩駒揃いました。武士の藩。残念だったな。入ります。さあ、はったはった。そうじゃね。これは藩。長藩駒揃いました。三一の長。残念だったな。ちょっと中座させていただきます。すぐ戻りますんで。楽勝だねおじさん。なんか私才能あるかも。そうだな。私のおかげで勝ったんだからね。何かおごってよ。ああ。いや、お待たせしました。年のせいか小便が近いもんで。さあ続いてまいりましょう。入ります。勝負。次はね、ハン。入ります。さあ、はたはた。そうじゃね。これはハン。長藩駒揃いました。二六の長。残念だったな。お座りいただきましょうか、お客さん。まっ、うだだだだ。気安く触るな。何しやがる。何やってんだ。邪魔すんじゃねえよ。邪魔したな。待ちやがれ。ああ、おじさん。おい、あれ、なんだおりゃ。ずいぶん変わったサイコロだな。イカ様じゃねえか。どうなってんだこれ。ふざけがって。おい、出てこい。イカ様だ。つまみだぜ。はあ。
勘弁してくれ。サマーやらかした壺振りのけじめ、どこでも相場が決まってるもんだ。いや、でもそれは。お客人、大変失礼いたしました。手前ここの仕切りをやらせていただいております。この壺振りは流れ物でして、どう知らぬこととはいえお詫びの言葉もございません。この落とし前はきっちりつけさせていただきますので。そんなこの後始末手前どもにお任せいただけませんでしょうか。もちろんただでとは申しません。俺たちも帰るとこだ。あとはあんたに任せるさ。ご理解いただきありがとうございます。今後ともごひいきに。そろそろ時間だ。はるかをサイの河原に預けに来い。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとう。いらっしゃいませ。ありがとうございました。おお。
キリュウ、そろそろ時間だ。ええ。10年前と今の錦山は別人だぜ。何仕掛けてくるかわからねえぞ。ええ、遥かを頼む。分かってる。10年ぶりの親友と飲んでくるよ。少し遅くなるかもしれない。うん、気をつけてね、おじさん。それにしてもキリュウ、お前、10年前とあんまり変わってねえよな。おっと、おい、気をつけろ。Dot, dot, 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 dot
ちょっとてめえ。そこ面がムカつくぜ。後悔するなよ。いらっしゃいませ。ありがとうございました。
なんでここに。これから錦が来るんだぞ。だからよ、あなたたち殺し合いでもするんじゃないかと思って。レーナ、錦、久しぶりだな、兄弟。レーナ、酒を。うん。10年ぶりだ、お前とこうして飲むのも。ああ。面会にも行かなくて悪かった。俺もいろいろ忙しくてな。そうだろうな。俺は、どうしても100億を手に入れたい。お前が連れているガキとペンダントを渡せ。その前に答えろ。なぜ水木を殺した？殺す気はなかったんだ。ユミの妹を殺すつもりなんかな。親父。何やってんだお前ら。すみません、この女結局口を割りませんでした。誰が殺せと言った？お親父。待ってください。弓の妹なんだぞ。誰が殺せと言った？誰が言ったんだ。親父、あとはきっちり片付けておきますから。10年間俺はユミの行方を追い続けた。ユミの妹がセレナで働いていると知り、俺はずっと彼女をマークしてたんだよ。いつかそこにユミが現れるんじゃないかってな。ハルカのこともそれで知ったのか。巡り合わせだよな。あの娘はひまわりにいたんだ。俺たちが育ったあの孤児院にな。水木はその後アレスを持ち、そして姿を消した。ひまわりにいた娘も。そして登場界の100億が抜かれる。だがな。それは。そうだ、ユミの指輪だよ。こいつが現場で見つかったんだ。ユミはいる。近くに。必ずな。キリュウ、これは登場界の戦争だ。お前一人でどうなるもんでもない。悪いようにはしねえ。ペンダントを渡してくれ。あれはハルカにとって唯一残された母親とのつながりだ。お前らの戦争なんて関係ねえ。変わらねえな。だからユミもお前に惹かれたんだろう。みんなお前の味方をする。昔からな。お前俺のことを憎んでいるのか。わからねえ。だが結局俺はお前を裏切った。風間の親父もな。もう後戻りはできねえ。まさか風間の親さんを撃ったのは。なあ、さすがにあん時手が震えた。やめてよ二人とも。なんでだ。おやっさんに世話になった恩はねえのか。まだくたばっちゃねえだろう。それに今はシンジも一緒だしな。おやっさん、着き
きました。お前、真珠を盗聴して。10年前のあの日から俺は誰も信じちゃいない。俺は俺のやり方で登場界のトップに立つ。どうしても水木の娘よこさねえなら、お前でも容赦はしない。好きにしろ。だが遥かを渡さねえ。お前の道具になんかさせやしねえ。今さらだが、お前とはもう一度一緒にやりたかった。だがもう今日限り兄弟じゃねえ。なんでこんなことになっちゃったの、ね、なんで。親父、手はず通りで。なあ、やってくれ。はい。お久しぶりです、キリュウのおじき。親父の命令です。恨まんでください。やれ。
失礼しますよ、海長さん。ほら、今日の稼ぎだ。ご苦労だった。おいおい、もっと感謝してみせろよ。今日の分だけであんたの欲しがってた金額はクリアできてんだぜ。そうか、恩に生きる。そうそう、初めからそう言えよ。ま、今日はでかい取り立てが久々にできたんだ。組長さん、あんたラッキーだぜ。ま、借金まみれでギャンブル狂いの医者にも感謝した方がいいな。医者？でもあの野郎も急に金ができたから返済するとか抜かしやがって、一体何やれかしたんだろうな。そいつからいくら切り取ったんだ？3000万だ。親の遺産でも入ったのかね。おい、何なんだ。3000万用意できますか？私たちナースも困ってるんです。さっき急に院長に辞表を渡したとかで、逃げるように出て行ったきり連絡もつかなくて。あの、何かあったんですか？クソみてえなやつにも頭下げて、死ぬ気で金を用意したってのに。今までの時間は一体何だったんだ。もう優子には時間がねえってのに。